28人が亡くなった熱海市の土石流災害から今日で2年となりました。被災地では追悼式が行われ、土石流が起きた時刻に合わせて黙祷が捧げられました。熱海市から中継です。松原さん。はい、2年前の今日、土石流災害が起きた熱海市の伊豆山地区です。私の後ろに見える大量の土砂が流れた地域は今も警戒区域に指定されていて、原則立ち入り禁止となっています。被災地では先ほど土石流が起きた時刻に合わせて黙祷が捧げられました。おととし7月3日に起きた熱海市の土石流災害では、災害関連死を含めて28人が亡くなりました。今日、熱海市の伊豆山地区では被災者や遺族のほか、熱海市の斉藤市長などが出席して追悼式が行われました。そして土石流が起きた午前10時半ごろに合わせて各地で黙祷が捧げられました。なぜあの人たちが行かなきゃいけなかったのかっていう事実をしっかり追及してもらって。警戒区域は9月に解除される予定になっていますが、伊豆山の復興をめぐっては十分な説明をしないまま計画を進めようとする熱海市の姿勢に被災者からは不信感が広がっています。市がリーダーシップを取って復興を進めていけるかが今後の焦点になりそうです。以上、中継でお伝えしました。